デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。ダイソン V8 のモーターを交換するには、まず必要な工具を準備します。主に、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして小さなブラシが必要です。これらを用意したら、掃除機を分解していきましょう。1、まず、掃除機の電源を切り、バッテリーを取り外します。バッテリーは簡単に外せるので、少し力を入れて引っ張るだけで大丈夫です。2、次に、モーターを固定しているネジを外します。ここでプラスドライバーを使用します。ネジの位置はモーターの周りに数箇所ありますので、すべて外してください。3、ネジを外したら、モーターを優しく引き抜きます。この時、内部の清掃を行うことも忘れずに。内部にホコリやゴミが溜まっている場合、掃除機の性能に影響を与える可能性があります。小さなブラシを使って、丁寧に掃除しましょう。もし、自分で作業するのが難しいと感じた場合は、義務のない専門診断サービスを利用することもできます。私たちのサービスでは、専門の技術者が掃除機の状態を診断し、適切なアドバイスを提供します。4、新しいモーターを取り付ける際は、元のモーターと同じ位置にしっかりと固定します。ネジを再度締める際には、トルクスドライバーを使用して、しっかりと固定してください。5、モーターを取り付けた後は、バッテリーを戻して電源を入れます。動作確認を行い、正常に動くか確認してください。また、もし修理の過程で問題が発生した場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していますので、ぜひご利用ください。これにより、電話不要、移動不要で、手間なく修理を依頼できます。6、最後に、掃除機全体をもう一度チェックし、外装に傷や破損がないか確認します。これで、ダイソン V8 のモーター交換は完了です。必要に応じて修理前の見積もり提供も行っていますので、事前にご相談いただければと思います。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。